今日は私の流派古流東洋会水墨画点前の流儀でもあります水墨画点前のご披露をしたいと思います。歌人は今日家元に来ていただいて始めさせていただきます。水墨画うろ命もや心根に咲く水墨画
以上でございます。今ほとんどの方が初めて見たと思うんですけど、水墨画点前というお花点前、茶道パフォーマンスとかね、そんな言い方もしますけど、を見ていただきました。本来生け花は誰か人の前で生けるものではなかったんだけれど、生けてるところを披露どうやってしたらいいかということで、祖母が考案したこの所作スタイルになります。もし茶道とかやられてる方がいたら似たような動きがあるなと思った方いるかもしれません。祖母も茶道をやっていたので、そのような所作を生け花のお点前に取り入れたということですね。簡単に解説をしていきたいと思いますけど、最初ね、この状態ですよね。大事にしてるのは準備だったり片付けもお点前の一つにしてるということですね。生けているところだけではないということですね。なのでこれから準備をしますというところからお点前が始まっていると。ふくさをめくってハサミを持って、これ分台と言いますけどに置くと。水切り用の水ですね、名水器と呼んでますけど、下げる。花器を自分の正面に置くところ、これでまあ準備完了ということですね。和歌の老栄が家元にしていただきましたけど、歌人が歌うと。これは生け花を見てるだけでは芸がないというか、つまらないというか、もっと楽しく見ていただこうというので、祖母が和歌の老栄を入れようということで今日も歌っていただきましたけど、気軽にしようと思って逆に重みが増してしまったというね、そんな感じもあるんですけどね。和歌の老栄が始まったら一礼をしてお花を生け始めると。今日はこれ石灰柳、しっかり固定できるといいですね。やっぱり具を入れましたと。生けてる時もしっかりお花とね向き合っている姿をお見せしたいなという思いでやってます。時間が限られているので結構焦っちゃうこともあったりして、今日時間オーバーしてたよね。歌が終わりきるまでに生け終わるのが理想ですけど、多少はねオーバーしてもいいかなっていう感じですね。生け終わりましたら、今こちらが正面なのでお客様に見えるように90度、そして180度回すということですね。前に出すと。これで完成しましたということで一礼をします。これで終わりではなくて、最後終わりじまいと言いますけど、片付けをご披露するというか、もうお点前のうちの一つ、自分が使ったこの場所への感謝と、次へ使う人に気持ちよく使っていただこうという思いで、片付けも含めてお点前とさせていただいています。お盆の中のゴミを外側に寄せると。そしてお水の位置を上げます。ハサミを中に、お盆の中に入れる。分台戻しますね。ふくささばきをします。これは茶道のね、ふくささばきに近いですけど、このふくさは特別に作られているもので、長方形になっています。これはハサミを置けるように長方形の形にあえてしたということです。で、拭いて、まあ要はお掃除ですよ、これ払うと。ハサミの下に戻すと。これでまた退場してみたいなのもあるんですけどね。今日は入場退場は省きましたけど、そのような花出前点があります。私の流派はこのような花出前を行っています。本当に今ご紹介したのは一部だけなんですけど、お花と向き合ってさらに自分とも向き合う、そんな世界というか時間というかがこのお点前の中にはあるんじゃないかなと思って、心が整わないとできないお点前だと思っています。今日家元に歌っていただいた歌ね、水墨画移ろう命燃やしつつ君が優しき心根に咲くと。本当に優しく温かい気持ちがあるからこそ、いい生け花が生けれる
そんな思いの祖母が書いた歌です。そんな気持ちを持っていけばなにこれからも接して精進していきたいと思っております。今日はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。はい、こんにちは。今日はイベントの告知をさせていただきたいと思います。2023年11月11日12日に東京の代官山で火典を行います。私の流派古流東洋会水墨画点前の雅の一会というイベントになります。この火典では私の講談師さんとのコラボライブパフォーマンスや、あといけばなを見ながら長唄三味線とお囃子、またバイオリンとチェロの二重奏、そんな演奏もお楽しみいただけるイベントとなっておりますので、ぜひお越しいただければと思います。お待ちしております。